安いタイヤをですね、楽天で買いましたので、こちらガレージクイックさんのところでタイヤ交換しに来ました。もともと買えてた22545のこのタイヤはですね、アップガレージの方に売っちゃいましたけれども、1本はダメだったので破棄してあります。はい、ここにですね、マーヴェリックの 80A の38と、こっち38ね、でこっちに、ね、45がありますと。でこれをね、後ろにまあくっつけてみてどんな感じになるかっていうのをやっていきたいと思いますけれども、まあ皆さんご存知の通り、今はね 7.5J のね43がくっついてます。こんな感じで引っ込んでるんですよね。うん、引っ込んでいるんですけど、これ爪がね、多少だけ爪あるんですよ、これ微妙に。でこれね、 7.5J に22535がくっついてると、ここ下がってくると、ここのタイヤが当たるんですよ。タイヤが当たって削れちゃうんで、後ろも21535の方がいいのかなとは思います。下げていく分には、もうこれ爪処理をすればね、別にもっと下がると思うんですけども、特段これは何もやっておりません。それではタイヤを交換していきたいと思います。とりあえず左側に 8J の38をつけてみて、右側に 8J の45を履かせた状態で下げて、後ろに前にちょっと動かしてから見てみます。どうですかね、こっちが38ですね。まあ見る位置なのか、取る位置なのか、出てるのか面なのかみたいな微妙なラインですね。で上から見ると、これは出ちゃってるのか、入ってるのか、出ちゃって、入ってはいなかったね。面なのか、出てるのか、みたいな感じで。その辺はちょっとグレーになってきちゃうんで、はい、黙ってます。じゃあね、ちょっと反対側の方に行ってみてね。次はね、8J のね、45の方ですね。45の方は、お、いいね。あれ入っちゃった？入っちゃったのか、いや、面なのか、みたいな感じでね。上から見ると入ってるのか、面なのか、ズラなのか、どっちでしょうっていう。まあ、面っぽいのかな。まあ、こんな感じなので、ちょっと間にね、休憩を挟んで遊んでみます。で、これからね、フロントの方も変えていきたいと思います。これフロントですけども、ガチでやばかったかもしれないね、これ。フロントガチでやばかったかもしれない、これ。なんかめくれてんじゃん。こんなに減る、ここ。ここもやべえな。フロントやべえわ。なんでここだけこんな減り方してんだろう。っていうぐらいに、やばいね。危ね危ね。さあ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 、こんな感じでありますが、こう言って、こう言って、こう言って、リムが出てるの、ギリギリかみたいな、わからないね。こっちに行って、こっちに行って、こういう感じですね。こういう感じ、なんとも言えない感じ。ちょっとタイヤがなかったんで、アップガレージに行って中古でもいいからないかなと思って、ちょっと見に行っていきたいと思います。でここの信号のところのね、右側に草生えゾーンがあって、あれ休みだわ、しょうがねえな。